看護師の YouTube ユーザーの皆さん、こんばんはっぴです。はい、ということで2周年楽曲追加キャンペーンのお話をもう少しだけ掘ってこうかなと思います。まず事前情報としてこちらなんですけど、前回動画でも喋ったと思いますが、9月23日の、イベント会場での公開生配信、ワンダッシュチャンネルで行われる配信の方で、楽曲、追加楽曲10曲発表と、そしてその楽曲たちのヒントがこんな感じで書かれていましたが、まあ、公式からのハッシュタグとかで、まあ、予想そう書いてくださいみたいなあって、まあそれとかいろいろ見てると、あ、この曲、あ、こうなんだみたいな、まあ、ある程度わかると思うんですけど、一番その僕前回の動画で3文字そして3文字じゃないしと、こちらがすげえ何の曲なんだろうとか思ってて、で天の尺って言われてて、なんで天の尺なんだろうと、3文字だからで、3文字じゃないし天の尺へーとか思ってたけど、なんかあんまピンときてなかったんだけど、よくよく考えたらね、3文字だけど3文字じゃないし、この文章自体がもう逆じゃん、なんか逆張りしてる、天の尺まんまの意味じゃん。そして今回やっぱ本題なんですけど、これぜひね、コメント欄でも教えてほしいんだけど、楽曲追加キャンペーンの時って、世界バージョン、もしくはバーチャルシンガーバージョン、それか両方の場合あると思うんですけど、僕10曲中5曲、世界バージョンが含まれていますよ。3文字だけど3文字じゃないし、この天の尺、そして偽物4文字、おそらくフォニーだと、斜め向きのナンセンス、エゴロック、7文字で答えよう、取り残しピー、最前線飛ばせ、デイブライクフロントライン。こちらに、世界バージョンが、ございますよ。そして世界バージョンが5曲。プロセカのユニットですね。5個ユニットございますね。まあもちろんそれぞれ、こう世界バージョン、何かしらの世界バージョン含まれている、追加楽曲5曲、5ユニット、どこが歌うんだろうと。すげえ考えたんだけど、まあめちゃめちゃ難しいのかなと。まだ全然、はい、わかんないんですけど。で、僕こういう予想の時、大体、消去法を使っていくんだけど、偽物、フォニーね。まあ、雰囲気からして、ミードっぽいよな、って個人的には思うんですよ。うん。まあ、今回は、軽く僕、このユニットが歌うんじゃないかなっていうのは聞いてくださると幸いです。まず、フォニー先ほど申しましたが、ニーコなのかなと。まあ、歌詞の感じも、ニーコカバーしてほしいなって感じはありますよね。そして、エゴロック。はい。ワンダショかなと。わかんないけど、まあ、雰囲気がね、その原曲の MV の感じとか、そしてそう天の尺とデイブレイクフロントライン、この2曲がね、僕の中で、まあ、どっちかレオニなんだろうなと。個人的には、まあ、天の尺レオニ歌ってほしい感あるんですけど、なんかね、レオニって軍服の印象あるし、まあ、ただデイブレイクフロントラインのような疾走感ある感じもレオニっぽいなとも思ってしまうので、そこは個人的には悩んではしまいますが、まあ、この7文字で答えを取り残してに関しては、曲聴いた感じ、今の消去法も含めてモアモアジャンプなのかな。はい。まあ、デイブライクフロントライン、ビビバス、かな？ビビバスの小羽ちゃんとアンちゃん、デイブライクフロントライン歌うのは、なんか脳内再生できるんで。まあ、個人的な予想になりますが、ノジャクレオギ、フォニー、ニーゴ、エゴロック、ワンダショー、取り残して、モアモアジャンプ、デブレイクフロントライン、ビビバスなのかなと、個人的には思っています。っていう予想した後なんですが、まあ、こう、エゴロック、そして、デブレイクフロントラインに関しては、3DMV 付きですので、まあ、その辺もちょっと楽しみだなと、個人的に思っています。そんな感じで、ぜひ皆様のコメント欄でも、この曲、このユニットじゃないみたいな、はい、あれば書いてくださると幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。